今日のみどりさん始めます。こんにちは、レタスクラブ編集部の前田です。前回ご紹介したもちもちレンコンチヂミいかがでしたか？秋のレンコンを美味しく食べられるメニューだったので、ご家族で楽しんでいただけたかなと思います。あの方はもちもちの食感がすごい気に入ってましたけど、作ってくれたかな？今日も呼んでみましょう。みどりさん、はい、こんにちは、レタスのみどりです。前回教えてもらったレンコンのチヂミ、うん、はい、もうめっちゃ美味しくて何回もリピしてますよ。よかった。もちもちで外カリカリで、うん、はい、食感が美味しいから、ね、いつまで経っても飽きが来ないです。あ、よかったです。お子さんも食べてくれました。もうもりもり元気もりもり食べてくれました、うん、よかったです。はい、前回もすごいいいレシピ教えてもらったんですけど、うん、今日ももうちょっと簡単に美味しくできたらいいなって毎回思ってるんですが、今日は私やることないかもっていうぐらい、本当ですか？そう、すごく簡単で、はい、鶏手羽中と大根のこっくり煮をご紹介します。煮物って簡単じゃないじゃないですか。そう、普通煮物って煮込むじゃないですか、うんうん、煮込まないんですよ。あ、とうとう変なこと言い出してますよ。そう、煮込まない煮物、煮込まないのに味が染みるっていう不思議な、ちょっと想像つかないんですけど。つかないですよね。はい、楽しみにしててください。わかりました、教えてください。はい、はい、では材料からご紹介します、はい。まず鶏の手羽中、うん、半割りにしたもの、はいはい、こちらが 300g ですね。主役ですね、今日の。ですね、はい、骨付きのお肉なんでいい出汁が出ますね、はい。そして、はい、大根小さめのものを、2分の1本で、約 400g というふうにレシピではなってます、はい。で、大根って太さとかもいろいろ個体差あるし、うん、今日レンジを使うから 400g っていうのはちょっとね、最初やるときは測って、はい、ていただきたいなと思います。できるだけ 400g に近づけた方がいいですね。そうですね。あとはもう、煮汁で、はい、お家にある調味料ですね、はいはい、醤油、お醤油、はいはい、みりん、みりん、はいはい、砂糖、はい、砂糖、お酒、お酒、はい、片栗粉、片栗粉、片栗粉、そう、煮物に、そうなんですよ。なんでよく気づきましたね私も長いこと主婦やってるんで、今日はあの鶏の手羽中と大根は先に電子レンジであの加熱をして、はい、あらかた火を通します。へ、そしたらちょっとこの濃いめの煮汁をレンジで火を通した具材に絡めるんですね、はい、なのでこの片栗粉でとろみがついてると、はい、よく味が絡んで、へ、煮込んでないのに、はい、味が染みたかのような。なるほど、すごい、みどりさん、煮物に片栗粉はちょっとね、うん、初めて聞いたんで、さすがの私も気づいちゃいましたよ。すごい。いや、これちょっと使うの楽しみです、ね、はい、はい、じゃあ早速作ります。お願いします。まずは大根を切ります、はい、今日は厚さを2センチ、はい、2センチ、2センチで、半月切りにするんですけど、はい、レシピだと皮を剥くのが最初になってるんだけど、はい、私は先に、まあ、やりやすい方でいいってことですね。そうそう、あ、ちょっと細くなったそしていいですね、はい、皮を厚めに剥きます。厚めに剥く、厚めに剥くのはなぜかというと、はい、煮物なんかの場合大根の、あの皮って硬いんで、うんうん、口当たりに食感です ね、 ね、うん、そしてこれを半月切りにして、はい、これは、はいはい、適当に、まあ、重ならないようにですね。あ、そうですね、うん、適当じゃなくてね、重ならないっていうのがポイントですもんねそうですねはい、はい、そして鶏の手羽中をこの上に、大好き、大好きです。塩焼きにしても美味しいですよね。あ、いいですね、うん、酒飲みの上に乗せるんですか。上に乗せます。お、そう、この骨付き肉っていうのが、うんうん、煮物なんかにした時にはいいお出汁が出るので、はい、まあ、今日はそんなに煮込んだりはしないですけど、はい、やっぱりこの一緒にレンチンすることで大根にこの鶏さんのエキスがですね、うんうん、移ります。へ、これをふんわりとラップをかけて、はい、600ワットの電子レンジで12分ですね、はい、でいつもしつこいですけどこれピーってやると、はい、また破裂しちゃったりとかするので、うん、ふんわりでお願いします、はい、はい、
はい、じゃあ12分経ちました。はい、すごいクツクツ言ってますんで気をつけましょう。はい、はい、おすごい、ちゃんと火通ってますね。通ってますよ。すごいすごい。そう、ここで湯気でね、やけどをしたことあるでしょ。本当にね、ありますあります。気をつけましょう。そう、気をつけましょう。ゆっくりゆっくりいきましょう。湯気を逃がして、うん、ちょっとなんなら箸とか使って。そうですね、お箸とかで、ね、はい。で、この結構汁出てますよ ね。これを水気をちょっと今日は切ります。はいはい、これで具材の下ごしらえを終わりました、はい、で今日はフライパンで煮汁の材料入れますね。はい、醤油でしょ。お醤油、みりん、みりん、お酒、はい、お酒、お砂糖、お砂糖で、あと片栗粉ですね。入れました、ポイントですね。はい、でこれをちょっとちゃんと混ぜましょう。分量ね、はい、はい、しっかり入れましょう。なんか煮汁の量が少ないというか、水入れてる水が大さじ5ですね、はい、はい、これで全部ですね、はい、それで、はい、中火にかける、はいはい、煮立ったらもう先ほどの具材を入れます。入れるだけ、そう、良さそう、はい、ちょっとふつふつきましたので、はい、具材を入れますちょっと冒頭で私の切り方がまずかった大根も何事もなかったちゃんと火通ってますね、はい、さすがレンジ様様ですね。様様です ね。レシピを考えた一瀬さんはこういうことを見越しての、いいえ見越してないです。この大根なんかも薄いじゃないですか、ね、薄いですよね。はい、3分測ります、はい、もうタイムキーパーに、あ、強火にしないと。はい、先生ありがとうございます。強火にして 3、4分、はい、1回3分で測ってます。すごい、もう色ついてる。ついてる。大根がやっぱ火が入ってるから、あらかじめ、うん、そうですね、お出汁を吸うんですね、うん、やっぱあれですね、水気をちゃんと切るっていうのは、うんうん、煮汁の、ね、濃さが結構今回ポイントなの で、ね、うん、はい、3分経ちました、はい、もうちょっといきましょうか。あとじゃあ1分ぐらいいきましょうか、はい、3、4分とのことだったんで、はい、結構煮汁は飛ぶぐらいの感じですか、イメージは。完全に飛ばしはしないですけど、煮汁がシャバシャバだとやっぱり今回のあれだと物足りないから、もういい感じかも。しっかりとろみがつくまでふつふつさして絡めてもらって、はい、3分から4分ぐらいで。そうですね、はい、はいはい、じゃあ約4分加熱しました、はい、これで完成ですか。はい、超シンプル。シンプルでしょ。だってレンジ入れてる間はね、うん、他のことしてたらいいし。そう手を加えてるのはこの時間だけ。はい、すごい、素晴らしいです。こっくり煮の完成です。完成です。はい、じゃあちょっと熱々のうちに試食したいと思います、はい、試食しましょう。ということで完成しました。はい、完成しました。3、4分しか火にかけてないと思えないこの照り具合、うん、照りね、まさにこっくりに、はい、ちょっともういい香りが漂っちゃってるんで、うん、早速ちょっといただきます。どうぞ召し上がれ、温かいうちに。じゃあちょっとお願いします、はい、いやちょっと大根もね、じゃあこの大きいとこ行こうかな、はい大きく切っちゃったやつね。大きく切っちゃったですね。鶏もね、いいですね。ちょっと、うん、いただきます。はい、どうぞ。うん、うん、おいしい。おいしい。しみしみ。しみしみ。柔らかい。お出汁がちゃんと染みてる。似てないけど、うん、煮物の美味しさっていうかね。うんうんうん、手羽中もすごいちゃんと色ついてますよ。はい。ね、いただきます。うん、おいしい。おいしい、よかったよかった。でもレンジで12分もやってるんで、うんうん、なんか火通りの心配とかが全然いらないっていうのも、確かに、まあ、失敗しないっていうのもね、うんうん、すごくいいなと思います。お肉もちゃんと味ついてます、うん、これご飯、いやご飯ですね、これスッと箸が通ってますね。スッと入りましたね、うん、これ多分ちょっと冷めてもね、多分この甘辛い味が美味しいんで、うんはい、ちょっとお弁当とかね、あ、いいですね。作り置きもいいかもしれないです、うんうん、いやこれも美味しかった。よかったです。ボリュームと食べ応えがすごい美味しかったです。こんな時短の煮物、うんはい、まさに一軍レシピじゃないですか。一軍レシピです、うん、そうです。もうこれは本当に秋の、ね、味覚をこう美味しく手早く調理するのすごいおすすめです、うん、はい、ちょっとお家でもやってみたいと思います、はい、今回のレシピは一瀬悦子さんのレシピをご紹介しました、はい、詳しくは概要欄にありますのでぜひご覧ください。はい、この
鶏手羽中と大根のこっくり煮がいいなと思った方はいいねとチャンネル登録をお願いします。せーの、またねー。